Santa at home. 僕の部屋にお帰り。 NCT 127ユータのユータアットホーム。この番組は NCT 127のユータが僕の部屋に皆さんをお招きしたようなアットホームな雰囲気でお届けしています。さて、今日からなんと、3週にわたって僕の部屋にゲストが来てくれています。まあ、早速なんですけど、この方です。お名前をどうぞ。ユータアットホーム初登場の NCT 翔太郎です。イエーイ翔太郎ようこそ。まあファンの皆さんはねご存知だと思いますが、昨年10月 NCT でデビューした翔太郎くんですね、夏休み中の僕の部屋に来てくれたということで、ユータと翔太郎題して醤油の、なんで醤油なんだろうね俺たち言ったっけ、醤油なんか言いましたっけ、言ったっけ、醤油の夏休みスペシャルでお届けします。これまでにラジオとか出たことってありますか。あ、僕ラジオ出演初めてになります。よかったっすね、はい、初めてが僕 NCT ユータのユータアットホーム、はい、それは最高のことです、はい、マジでてかありがとうね、来てくれて本当に。いや、ありがとうございますね。なんかあれだよね、普段さ、はい、俺たちさ、もういつも会う時はさ、もう友達みたいな感じでさ、うんうん、そんな敬語も使わなければちょっとおかしいよね今の感じね。そうですね、今日はですね、ファンの皆さんがまだ知らないかもしれない翔太郎くんのあんなことやこんなこといろいろと、聞いていきたいと思います。大丈夫ですか。はい、心の準備はできてますか。何でもお聞きください。 OK です。じゃあそれではね、一曲聴いてから翔太郎くんにいろいろと聞いていきたいと思います。まずは一曲目をお届けしましょう。翔太郎くんのデビュー曲ですね、はい、NCT U の Make a Wish。 Utah at home. This program is brought to you by Sumato News.NCT127 ユータのユータアットホームをお聞きの皆さん、たまたまラジオでこの番組を聞いてくれている皆さん、この時間は僕 NCT127 ユータのワンポイントお知らせコーナーです。僕がおすすめする NCT の曲、題して今月の NCT を発表します。7月のテーマは NCT のサマーソングです。まずは NCT ドリームでノアナビューティフルタイム。この曲はですね、夏のビーチで海を見ながら聴くとすごくいい曲だと思うので、皆さんもね、海に行くタイミングがあれば一度聴いてみてください。続いては NCT127 でサマー127。この曲はですね、夏のドライブにすごくぴったりな曲なので、まあ、海に行く道中だったりに聴いてほしい曲ですね。そして最後は NCT U でダンシングインザレイン。これはですね、海に行って、帰りの道中に聴いてほしい曲になっています。以上 NCT のサマーソングでした。ぜひ番組が終わったらチェックしてみてください。それでは引き続き NCT127 ユータのユータアットホームをお楽しみください。 NCT127 ユータのユータアットホーム。 NCT127 ユータのユータアットホーム。今回のゲストは NCT の翔太郎くんです。まずは前回出題したユータクイズの正解から発表していきたいと思います。かなりマニアックな僕にまつわるクイズを出すコーナーなんですけど、問題はですね、僕ユータが安眠のために手放せないものはでしたね。でヒントがアレルギーが多い人には必須アイテムということでしたけど、答えがですね、結構マスクだったり空気清浄機っていうね回答をされた方が多かったんですけど、まあ実はね、それもあながち間違ってないんですけど、それよりも僕すごく大事なものがあって、それが点鼻薬ですね。点鼻薬がなければ本当にもう寝れないくらい鼻詰まりでね寝れない。なので正解は点鼻薬でした。クイズに正解された方には抽選でステッカーをプレゼントします。当選の発表は発送をもって返させていただきます。正解したという方は、届くのを楽しみにしておいてください。それでは、ここで次の問題です。じゃじゃん。これユータクイズだから何にしようか迷ったんですけど、まあ、翔太郎もね今日ゲストで来てくれてるということで、まあ、僕と翔太郎結構こう私生活で会う時って、まあもちろんショッピングもするよね、ショッピングもするし、まあ、いろいろなことをするんだけど、
中でも俺たちがさ、一番熱くなるのがやっぱゲームをする瞬間じゃん。スマッシュブラザーズね、はい、もう多分ファンの方も知ってると思うんですけど、多分100戦ぐらいして98勝2敗ぐらいなんだけど、僕が間違いないよね、はい、で今日翔太郎に、今日ラジオ終わったら何するのって言って、スケジュールないですよっていうのを聞いたんで、じゃあよし、久しぶりにラジオ終わってから勝負するかっていうことで、はい、まあ、これから何戦しよう、何戦する、終わってから15戦。15戦、おお15長いよ。5戦ぐらいにしときますか。5戦でいい？いいよ。じゃあ5戦して、じゃあ初めに3勝した人の勝ちっていうことにしよう。で、はい、これをまあどっちが、最初に3勝するかを皆さんに当ててほしいなと思います。これはね、まあ、ユータクイズというよりかは、まあ、どっちが勝つかを皆さんに当ててほしいなと思います。お答えはメッセージとツイッターでお待ちしています。正解された方の中から抽選でステッカーを差し上げます。メッセージは OET 内にある番組ホームページのメッセージホームから、必ず住所とお名前を添えてご応募ください。ツイッターの場合はハッシュタグユータアットホーム、ユータアットホームをつけてご応募ください。ツイッターには、住所はね書かなくていいです。大事なね個人情報なんで。当選された方には、スタッフが DM を送ります。締め切りは放送から1週間後です。ということで、今週は僕のことだけではなく、ゲストの翔太郎くんのことも、みんなに知ってほしいということで、 NCT の翔太郎くんにたくさん質問をしていきます。まあね、はい、一応ね NG はないということなので、はい、制限時間は5秒です。5秒、早い。じゃあ早速なんですけど、翔太郎くんに聞きたい10のこと、それでは最初の質問いってみたいと思います。はい。1番、好きな食べ物と苦手な食べ物は。はい、好きな食べ物、焼き鳥。嫌い、苦手な食べ物はナスキノコ料理。ナスキノコ料理ね。はい。Okay。 2番、得意なスポーツは。スノーボード。意外。3番、最近買ったものは何。上下セットアップのジャージー。ジャージー。はい。4番、スマホの中にある一番新しい写真は何。今日食べた食べ物です。かわいい。5番、僕こう見えて〇〇です、〇〇に入る言葉は何。負けず嫌い。6番、得意なダンスのジャンルは。ヒップホップ。ヒップホップ。7番、韓国の生活で一番びっくりしたことは。一食に対するおかずの量。8番、子供の頃になりたかった職業は。サッカー選手とパティシエ。本当？知らなかったそれは。はい、9番、尊敬する人は。両親ですね。いいね、はい、俺じゃないんだ。ゆうたくんです。9番、最後に、これからどういう人になりたいですか。そうですね、かっこいい人になりたいね。かっこいい人でした。カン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 。さあ答えていただきましたが、改めて答えを振り返っていきましょう。好きな食べ物と苦手な食べ物。焼き鳥と苦手な食べ物がナスキノコ料理。俺と一緒だ。お、ゆうたくんもキノコ料理嫌いです。俺キノコ料理食べれないよ。で、得意なスポーツ、俺ねこれは初耳だった、スノーボード。まあ僕得意というよりは好きなスポーツになるかと思うんですけど、はい、一応日本にいる時は毎年親と行ったり、あと友達と新潟とか、うん、山梨の方にスノーボード。え、何歳からやってたの、ちなみに。中学生ぐらいの時からだったと思います。はい。リッチですな。じゃあ今度連れてってよ。今度一緒に行こう、またね。一緒に行きましょう。一緒に行こう。はい、ぜひ、日本で。じゃあ最近買ったものは何。これは上下セットアップのジャージなんですけど。ちなみにブランドは。ニードルスっていうブランド。ニードルスのブランド、はい、最近でもあれだよね、セットアップというか、はい、ジャージをセットアップできたりするのが流行ってるもんね。はい、そうです。ちなみに翔太郎の好きなファッションのジャンルは。カジュアル。カジュアルで、でもさ、俺翔太郎のファッション見てたらさ、すごいカジュアルなんだけど、はいはいはい、結構あれだ、翔太郎とかもあれだよね、アクセサリーにポイントをつけるタイプだよね。はい、帽子とかね、カバンとかね。はい、それはね結構ファッションの基本でもあるから、はい、見えるとこ先端部分になんかね、はい、ちょっと高いものだったり、はい、ラグジュアリーなものをね置くっていうのはそういうスタイルだそうです。はい。スマホの中にある一番新しい写真は何。さっきマネージャーさんと、うんうん、日本料理、食べに行ったの。はい、福岡カレー。カレー、ね、はい、福岡カレーっていうのを食べに行ったんですけど、うんうんうん、その写真がこれですね。あー、かわいいね。普段からそういうのは撮ってんの。いや、食べたものは
割と撮ったりしますね。すごいね、やっぱりインスタグラマーだね。いや違う、いや最近さ、はい、翔太郎がさインスタ始めたじゃん、はい、写真見てさ、あ翔太郎うまいなと思って見てるもん。本当ですか。俺なんかもう1年ぐらい経ってるけど何上げてるか分かんない。本当に本当にそうなんだから、ね、翔太郎はそういう人だそうです。じゃあ僕こう見えて〇〇です。〇〇に入る言葉は何。僕、負けず嫌い。負けず嫌いどうですかね。え、負けず嫌いかな。かいやでもね俺、はい、もし翔太郎のここさ丸々入れるのであれば、はい、ね、魔性の男って入れたの。お、魔性の男というのはどういう。翔太郎って結構多分ファンのみんなはこう天然でちょっと可愛らしくてホヤホヤしてる感じがあるんですけど、意外とね、はい、知り合っていけばいくほど毒舌で、毒舌な部分あるよ。ありますか。ある。それを狙ってるのか狙ってないのか分かんないけど。あります。ある。だからそれがたまに、はい、その翔太郎が言う負けず嫌いっていう部分にもつながってくるかもしれない。ああ、そう。自覚ない。自覚ないですね。それがだから魔性なんだよ。本当ですか。そう、そうだよ。意外な、うん、はい、これからじゃあ使って魔性の男ですね、はい、僕魔性の男です。じゃあ得意なダンスのジャンルは。はい、ヒップホップですか、ね、ヒップホップ、はい、ダンスはさ何歳からしてたの。ダンスは5歳の時からやってますね。確かに。でも翔太郎ってこうダンスめちゃくちゃうまいんだけど、もちろんその中でもやっぱヒップホップ、はい、はい、そうですね。ヒップホップ、ずっとヒップホップ中心で習ってきたっていうのもあって、うんうん、ヒップホップが得意なジャンルかなと思うんですけど、うんうん、まあこの前もね動画一本出てたもんね。はい、あれどうでしたか。俺僕も見ましたよ。あれ見させていただきました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、出来栄えはどうですか、自分で見て。そうですね、映像めちゃめちゃかっこよく仕上げていただいて、あのね、俺一番さ、はい、うーってきたのが、はい、翔太郎がさ帽子って一瞬だけ顔見えるじゃん。あ、はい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 、あそこ良かったよ。お、本当ですか。あそこちょっと笑うところね、良かった。あれは何やってって言われたの、それとも自分でやったの。ポイントとして自分で入れてみたんですけど。いいね、いいね。どうでしたでしょうか。良かった、良かった。 でもやっぱりね、めちゃくちゃうまいんだけど、やっぱり、はい、すごいこうういういしかった。あ、めっちゃ頑張ってる。だからめっちゃうまいんだけど、はいはい、こうやってやるぞっていうのがすごい見えて、そうか、ね、ああ俺もこういう時あったなと本当に思った。そうです、はい、頑張りました。超良かったら皆さんね、まだ見てない方もいらっしゃると思うので、ぜひね翔太郎くんのダンス、はい、YouTube に上がってるので見てみてください、はい、じゃあ韓国の生活で一番びっくりしたことは。はい、これは一食のおかずの多さですかね。あ、確かにね、はい、すごい出してくれるもんね。そうですね。ゆうとくんもありましたか、なんか、びっくりしたこと、逆に。はい、まあ、でもおかず系で言えばそのおかずもいっぱい出てくるし、あとさ、はいはい、赤いものが多いじゃん韓国って。あ、そうですね、赤いもの多いんだけど、はい、意外と辛くないっていうのも、あ、もうびっくりした。なんかさ、イメージだとさ、はいはい、辛いものイコールさ、僕ら日本人はさ、はいはい、辛いものが見えちゃうとなんかめっちゃ辛いってちょっと構えちゃうじゃん、はいはいはい、でも食べると意外とあれみたいな、そんな辛くない、うんうん、っていうのはちょっとびっくりしたかな。そうですね、うん、はい、あとね、翔太郎が来る前はタクシーの値段とかもめちゃくちゃ安かったんだよ、はい、あ、本当ですか。今値上がりした状態で、今だいぶ値上がりしたんだけど、そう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 、そういうのも日本と比べてあれだったなみたいな。OK、じゃあ子供の頃になりたかった職業は。はい、いつアーティストになることを意識しましたか。ああ、そうですね、はい、僕子供の頃はなんかサッカー選手とかパティシエになりたいって考えて。でもそれすごく違うくない、サッカー選手とパティシエって。そうなんですよね、ただこれ理由がありまして、はい、サッカー選手はシンプルに周りの子たちがなりたいっていうのを見て、うん、ああ、そうだったんだ、僕もサッカー選手なってみたいっていう。でパティシエは。でパティシエは小さい時は本当に食べることが好きで、うん、まあ、今でも好きなんですけど、うん、甘いものが特に好きだったので、将来パティシエになって、うん、自分が作ったものいっぱい食べたいっていう。はい、食べたい。でサッカー選手来ました、パティシエ来ましたから、なんでダンサーになったの。そうです、ダンサーはなんでですかね。多分、うん、母に連れて行かれてダンス教室に、うんうん、はいはい、そこからダンス始めたのがきっかけだと思うんですけど、うん、だんだんやっていくうちにダンスに没頭してこれだっていう、はい、これだっていう
感覚が。でもパティシエも想像できるよ俺は。あ、本当に。サッカー選手の翔太郎は分かんないけど。ですよね。そう、パティシエはすごいこう分かる気がしないこともない。あ、本当ですか。うん、パティシエちょっと待ってみたいですね。まあこれからね。はい。じゃあ尊敬する人。はい、尊敬する人、両親ですかね。両親。はい、両親。あ、3人兄弟なんですけど、はい、ここまで、はい、育ててくれたこと、くれたことですかね。すごいね。翔太郎何歳だったっけ。僕20歳です、ね、20歳でそこのありがたみを知れてるという。え、翔太郎は3人兄弟の何番目なの。あ、僕長男。長男。はい。じゃあもうあとはみんな弟、妹、はい、妹と弟がいます。ちなみに、はい、お母さんと、はい、お父さんいるじゃない、両親。はい。え、どの部分が一番尊敬できる。 1個ずつ挙げていて。お母さんのこういうところ、お父さんのこういうところ。母は、うん、謙虚。謙虚。父は、うん、活発的。活発的。一単語か。尊敬するところをそんな一単語でバッチやるな。すいません。難しい。難しいね。そうそうだよね。まあまあ、じゃあここで感謝の気持ちちょっと述べていいよ。いつもありがとうございます。これからも頑張ります。よろしくお願いします。はい。ありがとうございました。じゃあ最後ね、これからどういった人になりたいですか。どういう大人になりたいですか。かっこいい大人になりたいです。かっこいいってでもさ、めちゃくちゃ抽象的じゃない。そうですよね。かっこいい、なんか自分のペースで何にも追われてない、うん、あ、追われてない、はい、何にも追われてない自分のペースで生きてる人を見ると、うん、あ、かっこいいなっていう風に思うので、うん、自分もそういった人に、そういった人に。でも翔太郎すごい余裕あるもんね、もうね。そうですか、うん、余裕あるように見えるよ。いや、僕はいつも切羽詰まってるからと。そうなの。はい。まあね、これからね、翔太郎、まあ僕もそうなんですけどね、どういった大人になるのかね、皆さんに見守りながらね、はいはい、頑張っていきたいなと思います。はい、はい。翔太郎くんに聞きたい中のこと、皆さんいかがだったでしょうか。彼の情報がねまだ少ないので、翔太郎を知るきっかけに、なったのではないでしょうか。ちなみに、来週も一緒にお届けしますので、来週もよろしくお願いします、翔太郎くん。はい、よろしくお願いします。それでは NCT127 でデイドリーム。ここで番組からのお知らせです。ニュースアプリスマートニュースのチャンネルプラスにあるインター FM チャンネルはもうチェックしてくれましたか。スマートニュースのチャンネルプラスとは、スマートフォンタブレット向けニュース閲覧アプリスマートニュース内の専用チャンネルで、日米で1000チャンネルを超える多彩なチャンネルがあり、お気に入りを登録することができます。このスマートニュースのインター FM チャンネルには NCT127 ユータのユータアットホームのスペシャルコンテンツがあります。番組で放送されなかったオフトークやインター FM チャンネルでしかチェックできないコンテンツを掲載していますので、ぜひ覗いてみてください。チャンネルの登録は簡単。スマートニュースのアプリをダウンロード、一番右のもっとのタブからインター FM を検索して追加を押してください。あとは NCT127 ユータのユータアットホームのスペシャルコンテンツをチェックするだけです。ぜひチャンネルを追加して毎週チェックしてみてください。以上、お知らせでした。 NCT127 ユータのユータアットホーム、ユータアットホーム。今週の NCT127 ユータのユータアットホーム、ユータと翔太郎、題して醤油の夏休みスペシャル。今日はいかがだったでしょうか。翔太郎くんどうでした。翔太郎どうだった。あの結構、うん、質問、結構、うん、質問攻めてくるんだなというふうに。そう、そんな、あんなことやこんなことは聞いてないよ。結構あんなことやこんなこと聞いてないよ。思うんですけど、うん、はい、これを機に皆さんも僕のことを少しでも知ってくださったんじゃないかなというふうに思います。かわいいね。OK, OK. じゃあ来週も、一緒にお届けしますので、来週も皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。これからも皆さんの声を僕にどんどん届けてください。メッセージは OD 内にある番組ホームページのメッセージホームで受け付けています。ツイッターのハッシュタグは英語でユータアットホームです。それではお別れの時間となりました。
NCT127 ユータのユータアットホーム、 DJ は NCT127 のユータ、そして NCT の翔太郎でした。次回も僕の部屋に遊びに来てください。じゃあそれではせーのバイバーイ。遠ざけるよどこに立って Can you feel it? Can you feel it? Right now 優しく触れ合って Right now 一緒に笑い合って Right now 時を生きて Right now 二度と来ないよ Right now 僕らの日々に何があった、yeah. その目に見えないスマートニュース限定バージョン NCT127 ユータのユータアットホームへようこそ。もう夏休みに入っている方もいらっしゃると思いますが、僕の夏休みの思い出は、僕はね、ちっちゃい頃、まあ幼稚園から中学校までサッカーをしていたんで、クラブチームのね大会が絶対に夏にあったんですよ。2泊3日の、サッカーの大会があるんですけど、その大会に向けてね夏はすっごい練習して水分不足になったりなんかをしながら、だから僕ねちっちゃい頃夏の思い出っていうのはもちろんねお祭りだったりいろいろなことがあると思うんですけど、お肌がね白かった時がなかったの、サッカーしてたから。なので夏イコール、まあ、今でもそうなんですけど肌が黒い焼いているものみたいな、ね、イメージが僕の中ではあります。はい、まあ、今なかなか旅行も行きにくく、イベントも少なくなってしまっているのですごい大変だとは思います。少人数でも、近場のお出かけとかでも自分の大事な人たちとなら楽しい思い出をいっぱい作れると思うので、みんなが夏を満喫できることを祈っています。そんな出来事があればまた番組にメッセージを送ってください。以上ユータ通信でした。ではみんな行ってらっしゃい。また来週。バイバイ。